あ、ニーソってのは面白いですよ。当たりますもんね。あ、でね、いろんなことを人に言うときでもね、病気を聞いたらね、その人の病気聞いたらその人の性格わかるでしょ。それだけでも当てるからね、当てられることができるから。それとちょっとね、やっぱりちょっとこういうのがね、相手をね、もう非常にこっち引っ張り込むいいチャンスだったらね、ニーソなんか覚えて書いたり。あれは何巻かな、生命の思想の何巻だったかな、あれ30何巻かに書いてありますね。ああいう40巻でしたか、39か40かどっかあの辺に全部人相のこと書いて、結婚する相手を見つけるためにね、人相のこと全部書いて、ああいうの覚えて書いていいよ。丸い顔と長い顔だけでも覚えてったね。それだけ見てもね、僕はそういうのをそこあまり詳しいことよりね、それだけ覚えておけばいいよ。もうこれだけでも覚えておけばいいんですよ。このこういう三角形と逆三角、これだけでも面白いよ。これだけ覚えてね、話しただけでもね、みんなね感心するよ。これはね、理想追求型っていうの。理想ばっか求めて現実はね、あんまりこう暮らしなんかも良くないよね。とにかくもう理想理想理想でね、まあ非常にいいんでしょう。これは芸術家タイプ、こういうのはね、芸術家タイプ。だから学校の先生、数学者とかね、学者タイプはこういう人多いですよ。頭がいいね、これ。こっちはまあこの頭が細い。これはまだ現実派なのね、現実は。はあ、もう現実のことばっかり言ってね、金がどうだ、今金がどうだ、計算をしたりね、そういうこと。これもだから商売にはとてもいいね、こういう人。実業家タイプね、これ。悪い方言ったらそうだけども、これは実業家でね、こういうね、実業家に、こういう人はね、実業家になるとね、成功するんですよ。仕事なんかするとね、こういうのはいいですよ、皆さん、こういう男をね。金に困らない、こういう男探しておいたらね。こういう男を探しておくとくたびれていくね。あ、もう理想ばっかり言うからね。両方ともいいんです、これね。だからこういう人はね、なければまたダメだ。こういう人もなければダメ。だから、夫婦がこれとこれとが合うと一番いいのね。細長いのね、下がこう、スポットと丸いのとが合うとちょうどいいんです。また、反対のが好きになるもんね、これ。よー、できとるんだ。これだから夫婦喧嘩するのよ。違うから夫婦喧嘩するのよ。同じだったらこれ、皆さんそれは同じだったら大変ですよ。こういうのとこういうのと結婚してごらん。それはもう理想ばっか二人で追求して。二人で食うや食わずで、ね。もう金なんかどうでもいい。ただ理想理想理想二人。叶わんよ、それはね。あの、それでまた子供もこんなのばっかできるしね。あ、こんな同じ子がこんなできたら面白いね。三角のこういうのと結婚するとまた違ったのがいろんな格好ができる。これが素晴らしいところですよね。だからそれはね、そういう悪い方じゃなくて、この人はね、あの、現実的っていうよりも理想追求型ですからね。これはまたこれで非常にいいところあるんですよ。細長いね、こう頭がかかって、まあ、本当にこれだけ覚えとってもね、パッと見て、ああ、あんた素晴らしいな、理想家だね、ちょっと、あ、わしのこと当てやっちゃうのね、これだけで分かるわけですね。そういうふうにね、覚えておかれていい。鼻の大きい人と低い、鼻の高い人と低い人だけでも覚えておいたら、これも面白いね、うち話したけど。鼻の低い人はね、またもうやめとこうか、もしかして。覚えてた方がいいですよ、これ。ちょっとしたことだったからね、鼻の低い人っていうのは、鼻っていうのは顔の真ん中にあるから、これは我を表すからね。鼻の低い人は我が少ない。無我だ。非常にいいんですよ。鼻の低い人は自慢して、私は無我だって言ってね。公の人のために尽くす精神を持ってるね。だけども、鼻が高い人は我が強いっていうかね、言い出したら聞かない。だから西洋人は個人主義でしょ。自分を中心にしてものを考えていく。これはもうね、東洋人っていうのは無我の精神。だから仏教は東洋から始まって、無我の精神は東洋から始まってるんですよ。ね、それ非常にそういうところ面白いんですね。だから、もう国のために無我になるとかいうのはね、東洋精神ですね。これは無我。鼻が低いからそうなってくる。鼻の低い人は私は無我であると思って自慢しとる。あんまりなくても困るけどね、またこれ。我がなさすぎてどっか行っちゃったらしいね。それもいけないけど、な人はないから心配ない。鼻とね、この格好覚えとったら大概性格わかるよ。
もう僕はね、それとね、目のね、目を見たら分かるね。だから目の綺麗な人っていうのはね、心の窓だからね、目が澄んでる人っていうのは必ず素晴らしいね。もうそれは目がドラーンとね、イワシのクソってのはダメだよ。あんなになったらもうおしまい、病気かね、非常に生活に苦労してますね、乱れてます。そうなってきますよ、目がね、ドラーンとしてきますね。だから目の美しくて、こういうの口はね、でっかい方がいいんですよ、余計入るから。何も小さい必要ないの。大きい口が大きい方がね、余計入るって言ってね、いいんですよ。で、透け口でもいいね、ちっとも構わないよ、どんな口でもいいんですよ。だけども大きいのはね、非常にね、生活力旺盛なのね、そういうのを覚えておかれて。それからほっぺたが広い人はいいのね、世間が広いって言って。こっちへ来ると非常にこう豊かな人が多いね。ほっぺたのこう広いっていうのは非常にいいのね。だからおたふくは非常にいいのよ。おたふくはね、鼻がちょびっとあってね。おたやんこけても鼻歌んちゅうね、転んでも鼻歌んっていうの、これも。こっちが使えて鼻が歌ないのよ、こっちが使えて、おでこと。目が細くてね、口が大きい、これがおたふくですよ。これはね、ほっぺたがね、広い、非常に広く書いてあるでしょ。これは世間ですよね。谷口先生いつもやります、世間が広いんだと。部下ができるのね、ここの広い人っていうのはね、みんなから慕われるんです、案外ね。だからこれ非常にいいんです、こういうのはね。だから、この世間の中に自分をうずめてる証拠が鼻が低いっていうこと。谷先生が教えていただいた。だから、ほっぺたが広くて鼻が低いっていうのは非常にいいんですよ。世間の中に自分をうずめてね、みんなのために尽くす人のことなんです。だから、おたふくっていうのは決して悪い人相でなくて、たふくと書いてあるんだからね。福があると書いてある。だからおたふくって言われたらありがとうございますって言ったらいかん。そういうのね、もうちょっとね、こういうの覚えて、今の女でもね、まあ、前は今まで男と何人関係してたんです。なおとはね、なかなかね、これは霊感的なものなきゃわからないけども、こんな人相なんかすぐわかんだからね、パッとね、でいいとこ褒めてあげたらいいの。この額が非常に広い人はね、頭がいいんですよ。天分が非常に豊かに与えられてるのね。だから額が広い人見たら、あんた素晴らしいね、天分が豊かだねって言ったら、狭い人みたいに何も言うことないな。あんた天分が現れてませんな、あんなこと言わなくていいの、黙って。他にいいとこ探しゃいいんだからね。ああ、鼻が低かったら、あんた素晴らしいと、非常に素直な性格ですなって言うときですよね。口が豊かだったら、あんた生活力旺盛ですねって言うときね。そういうとこ見たらいいんですよ、みんなパッとね、あんた素晴らしいって。もうそういうのをね、パッと上手に褒めれるようになる人はお世辞じゃないんですよ。これはお世辞だと思うからいけない、お世辞じゃないんです。相手のいいところを見て褒める習慣をつけていくっていうことはね、これがね、宗教では非常に大切なことなんです。先生はそういう点が非常に素晴らしいね。僕なんかでも会った時、先生がパッと言われたらね、君のここのところがどうだからなんかだから企画性があるねとかって僕は言われたことあるね、先生から。あらと思ってびっくりしたんですよ、それね。その時そういうにもパッと先生の印象を見られる、それから態度を見られるね。それで相手をパッと掴まれるんですね。やっぱりそれができないと人の上に立てないね。やっぱり人を見る目っていうのはできてる。だからキリストのこういうとこなんかもう素晴らしいとこですよ。やっぱり見てる女の人ね。で、それは何も過去に男を何人持ってたっていうことでなくて、その人の心を掴むのはどうしてキリストが掴んでるかっていうところを我々学べばいいわけです。イチジクの木の下に立ってるのをパッと当てた。それによって相手がもうそのまま信者になってきたって。これは相手をね、相手の心を掴む方法です。現象的ですけどね。だから相手のいいとこをパッと見てね、お前は誠のなんとか人だっていうようなことを言って、ちょっと褒めて、あとパッとこう言ってるのね。だからそういうところをね、皆さん学ばれたらいいんですよ。これなんかね、非常にこの夫は、夫のことなんかね、そう言ったらすぐ預言者、あんたは素晴らしいって言ってこうすぐ考えてしまう。預言者とはこの時代では真理を語る者のことを言いました。未来にどんな天変地異が起こるというようなことを予言するのではないのです。ちょっとこんなくだらない独身術ぐらいのことは低級霊がついている人でもできるのですが、凡夫はこんなことで脅かされて、ああ偉いものだ、神様から扱わされてきた人に違いないと思う。そして一つの予言でも当たると、後からは1から100まで信ずるようになるのが凡夫の浅ましさですからね。
浅ましさと書いてるけどね、最初にね、あ、この人は私の心をね、知ってくれるとこう思ったらね、あとついてくるんです、人が。始まった瞬間に、なんださっぱり私の気持ちは分かってくれないと思ったら、もう二度と行くしないでしょ。そこがね、コツなんですよ、人のね、掴む。だから谷口先生は人相のことを教えてくださる時でも、こんなことはね、どうでもいいんですよと。しかし相手の心を掴んで、そして相手の人を自分の方にパッと来るようにするためには、こういうことも知ってなきゃいけませんよって言われてね、それで教えてくださるんです。細かく教えてくれる。眉毛はどうだね、それからいろんなシワがどうだ、全部教えてくださるんですね。で、皮膚を覚えてないというね、皮膚の細かい人はね、あのこう気の優しい人ね、この皮膚がみかんのように、みかんの皮みたいにザラザラした人はね、やっぱりね、こうなんか肌触りが悪いっちゅうでしょ。肌触りが悪いっちゅうね、これはね、肌っていうのはね、よその人との接触でしょ。これは覚えておくといいですよ。肌のね、あのこう綺麗な優しい人はね、気が優しいんです。人との接触が非常にこううまくいってる人のことね、上手な人です。で、これがね、あの肌が荒い人はね、人との接触が下手なのね。だからこのだからね、成長に入ってね、心が変わってくると肌までね、こう変わってきますよ。サメ肌の人が治った例なんかたくさんありますね、そういう例とかね。それから皮膚がきれいになった。谷口先生のこのお顔の皮膚なんてのは、もう80歳になられてても、僕がこっち来る前でも、まあ、2、3年前でも赤子のようなこう美しい皮膚をしてらっしゃるね。奥様はそうね、やっぱり本当にこう人と外とのね、接触っていうか、そういうものは本当に感謝の心を持ってらっしゃるから、常に感謝の心で生きてられるから、そうなってくるんですね。だから宗教家のね、素晴らしい愛の深い人っていうのは、やっぱり皮膚がやっぱりこう柔らかくなってくるんですね。そしてそういうふうな人相になってくるわけですよ。だから本当の愛を持ったら、顔までそういうふうに変わってくるわけですね。サメ肌が治ったなんていうのは驚いたけども、私のところでこの湿疹ができてね、あのちょっとなんかあるともう体中ね、もうブツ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 できてね、もう体が痒くてか寝られないんですね。こう縄でもってこう四個くらいね、こう痒いんだそうですね。それでもうあれはひどいでしょうね。もう痒くて痒くて痒くてね、かくと今度はただれて膿が出てね、膿むもんだからかけない。これでもう20何年そんなのがいたわけですね。来て僕のところ連戦に来とった時に、それで私、お父さんお母さんに感謝の親孝行の話したわけですよ。こうしたらその男が親孝行の話を聞いて、まあこれは僕の話だけじゃなくて、みんなはそういう話しますからね。それでそしたらその後でもうその男がもう、先生今日ちょっと話させてくださいって言ってね、1週間目ぐらいだったけども、縁談にとことこやってきてね、今まで難しい顔して聞いとったのは、昨日ね、もう本当に今までお父さんお母さんに感謝したことないのに、特にお父親に対してね、私はすいません、お父さんすいませんでした、悪ございました、ありがとうございます、本当に私が間違ってたって言って、涙流してね、親にお詫びをしたって言うね。そして感謝の心を起こしたら、それっきり帰るの止まりました、20何年間苦しむのが止まりましたって言ってね、それでみんなの前で発表したことある。そんな20年もね、この肌がガラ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 してるのがね、いっぺんに止まるってことが考えられないんですよ。しかしそれが本当に止まったって言って泣いて喜んで、ずっとそれっきり起こらなかったですよね。また2、3年経ってまた起こったとか、ちょっと起こったとか言って、また飛びたけど冷静に来ましたけどね、またイライラしてきたんでしょうね。だからそういうふうにね、皮膚なんていうもんでもね、こうなんか自分の皮膚っていうものは、もうこれは外からだけこうクリームかなんかつけたら治るもんじゃなくて、やっぱ心と両方が変わっていくと早いんですね。目牛山さんがやっぱり最近成長に入られてから、やっぱり心を変えなきゃ、どんな外からいい薬つけてもね、いい薬やない、あのいろんなクリームなんかつけてもなかなか治らないって言ってね、この頃一生懸命ね、このそういう話をしてあるからですね、心を変えなきゃいかんって話をしとられるようです。で、谷口先生が皮膚の病気は人との接触が悪いから皮膚が病気になるんだっていうことをおっしゃるでしょ。だからこうそういうふうにね、考えてみたら、そういうことをちょっと知っとられて、非常に皮膚のきれいな人いたら見たら、 あんたは優しい心持ってるね、持ってるんだねっていうふうにこうスッとね言ってあげると、当たるんですよ。それが最初当たると、他の人が当てられた人は、あ、この人は大した人だってパッとこう瞬間的にこう信ずるんですね。そしたら非常に話がしやすくなるんですね。
疑ってきてますからね。そういうところをよく考えられたりです。はい、それでその次行きましょう。そして、現代でもこの程度の独身術で迷わされている人があります。独身術だけならイエスは別に偉いことはない、霊媒的素質さえあれば低級霊でもできる。ところがイエスが偉いのはその洗礼眼や独身術が偉いのではない、その次に言われたところが偉いんですと書いてあるでしょ。女よ、我が言うことを信ぜよと言われた。女の言うには、言うのには、サマリアの人たちは昔からサマリアのヤコブの井戸にある、井戸のある山から神様を拝んだのに、あなたは方ユダヤ人はエルサレムから神を拝むというが、どちらが本当かというから、我が言うことを信ぜよ、この山にもエルサレムにもあらで、何じら父を拝するとき来たるなり、何じらは知らぬ者を拝し、我らは知る者を拝す。救いはユダヤ人よりいずればなり、ユダヤ人よりいずればなり。と言って答えられた。神様は一つであって宇宙に遍満していられるものである。どこの宮へ行って拝まなければならないということはない。だからこの山にもエルサレムにもあらで、何時が父を拝するとき、拝するとき、拝むときですね、来たるなりとであります。イエスは偏狂な宗教を宣伝したのではありません。人間は皆神の子となって、どこからでも世界の人類の一つの父なる神を拝するときが来るのだと言われたのであります。イエスの言われたように、今は万教起立の一つの本源の神を、どの宗教を通して拝してもよいという聖書の教えが出現したのであります。こういうところはイエスはね、だからここにはっきりこう、エルサレムでもない、お前たちの山でもない、イエルサレムでもないんだと。神様っていうものをね、自分の父として本当に、教えて、万教起立のことをイエスが説いておられる。何じらは知らぬ者を拝し、我は知る者を拝す、救いはユダヤ人よりいずればないというのは、お前たちは本当に神とは何ぞやということを知らない。サマリア人にはサマリア人の神があり、ユダヤ人にはユダヤ人の神様があって、別々に対立している神様があるように思っている。だから神でさえ別々だと思っているから、言わんや人間もサマリア人とユダヤ人とは別々だと思って争っている。だが自分は本当のことを知っている、そして本当の神を拝むのだ。本当の神を知り、本当の真理を教えるのがメシアである。旧約聖書にも、救いはユダヤ人より来たると、メシアがユダヤから出現すると書いてある通り、今自分が出現したのだと言っておられるのであります。神様は物質ではない、物質でないから形がない。ここのとこね、神様あんなら持ってきて見せてみっていう人に、形はないということを教えなきゃいけませんよ。神様は物質ではない、物質ではないから形はない、形がないから、ここに身を、かしこに身をというかごとくには一箇所に変していられない。だから形を見たら、どの神社の中の神様、どこの神様ってなるからね。だから谷口先生はこの、宗教を日本で成長の宗教法人として認めて、礼拝の対象を置けっていうことを言われた時にね、実相っていうのを置かれたわけですよ。これはなんか偶像じゃなくて、宇宙の実相を拝むっていうことですとね、自分自身の実相を拝むことですからね。宇宙の実相であり、自分の実相ですから、一つですから、結局この実相を拝むっていうことは自分自身を拝むことなんです。そういうことをね、じっと知って、このなんかここへね、なんか像なんか置かない方がいいのね、いろんなものを置かない方がいい、ね、このね、うっかり人形の像なんか置くと、その形を拝むようになってしまうんですよ、どうしてもね。そうすると別々の神になってしまう、形じゃないんだということをね、その時行きましょう。だから神を拝するのは場所や形で拝すべきものではない、これを続いててください。神様を拝むには場所や形で拝むべきではない。誠の礼拝者の霊の誠をもって地を拝する時来たん、今すでに来たれるであります。霊と誠とをもって拝しさえすればよろしいのである。これ筋と書いてね。霊と誠です。その時は素晴らしいですよ。いいですか。ここはね、ずっと。こちらの霊的実相を出し、指針エコーして神様の方へくらりと振り向く。指針というのはね、心をいたしてね、くるっと回ることです。心をね。そしてね、自分の心をくるっと振り返って、現象から神様の方へ振り返って、
指針へこうして、もう心、真心を持ってね、心をくるっと変えてね、神様の方へくらりと振り向いて、こちらの実相を出して神様の実相とカチカチと触れ合う。これが大事なんですね。こちらの実相を出して神様の実相とがカチカチ触れ合う。これが本当の神を拝するやり方であります。だから神様を拝むということは、自分の実相と神様の実相がピタッと触れることが、これが神様を本当に拝むということですよ。形じゃないんですよ。形を通したらもうすでにそこには偶像崇拝になってしまうね。だから谷口先生が実相のみ実相を知るとこの間おっしゃったね。実相のみ実相を伝えると。だから先生は前には実相が実相を実相するって言われたね。本当に神のみが神を知るんだから、我々が真相感をして、我今五感の世界を去って実相の世界にいると言って、それがくるっと振り向くことです。指針へ行ってね。だから我今五感の世界を去って実相の世界にいる、ここがこのまま実相の世界であると、ピシッとこうそこでね、くるっと振り返った時に、神の実相と自分の実相が波長があって、そこに素晴らしさが、それが出てくるわけですね。神様、本当の神が出てくる。だから我今五感の世界を去って実相の世界にいるってことは、非常に素晴らしい真相観のね、最初の宣言ですよ。だからここにね、今度推し取ってくださいよ。こちらの霊的実相を出し、指針へ行して神様の方へくらりと振り向き、こちらの実相を出して神様のですね、神様の実相とカチカチ触れ合い、触れ合う。これが本当の神を拝するやり方であります。だから、神様を拝むということは、自分の実相と神様の実相とがピーッとね、触れ合うことです。単に平身転倒して頭を下げてね、体を、頭をね、畳に、下にすりつけるようにして、神様病気を治してください、商売繁盛しますようになると言っていたら、どこにも、霊も誠もまた実相も現れていない。そして物と欲とによって神を拝しているということになる。そういう煩悩によって神を拝していて、その物質の物と欲とが満足しないと、神も仏もあるもんかといって宗教を捨ててしまう人があるのでありますが、神は霊でありますから、物欲とは波長が合わないのであります。こういう筋を取ってください。神は霊でありますから、物欲とは波長が合わないのであります。欲を持ったらもうね、波長はね、まず神の国を求めよう、その世のものを何時らに加えられるし、であって霊を持って廃し、霊を持って求めれば、その投影としての現象界も整うのであります。このここの霊というのは、霊というのは霊魂の霊じゃありませんよ。この霊というのはね、目に見えない、霊妙なるものと霊妙なんていうね、その妙でありまして、霊魂という意味じゃないですね。目に見えないもの、尊いもののことで、目に見えない素晴らしいもの。だからそういうふうにね、物欲と波長がね、まず神の国を求めようです。だからまず神様と自分が波長が合えばね、もう一切のことが現象界に素晴らしいものが現れてくるんですよ。それをまずね、我々は知らなきゃならない。すると女は、私は聞いているのに、昔から一切にキリストというメシアがやってくるということが言われています、おります。その人がやってきたら、きっといろいろの真理を教えてくださるでありましょうと言った。その時イエスは、何時がそういうのは自分のことであるって、自分がメシアであることを表現されたのであります。素晴らしい自信ですね。もう本当自信っていうか、そういう悪い意味じゃなくてね、本当に自分が人を救う人間である、神の子であるという自覚が、まんまんとここに出てるわけですね。満たされてるわけです。これは素晴らしいですね。ここで、はい、それじゃあその時に行きましょう。時に弟子たち帰り来て、女と語りたもを怪しみたれど、何を求めたもうか、何故彼と語りたもうかと問うもの誰もなし。やっぱり先生だからね、やっぱりキリストはもう激しいとこ激しいから、弟子たちも怖がってたんでしょうね。怖いとこもあったんでしょうね。よく聞かなかった。ここに女はその水瓶を置き、使わし置き、町に行きて人々に言う、来たり見よ、我がらしいことをことごとく我に告げし人、この人あるいはキリストならんか。ならんかだから、まあ、キリストじゃないだろうかって言ったのね。もうちょっと本当は信じないです。一斉に行かなかったのね。人々町に入れてイエスのもとに行く、この間に弟子たち来いて言う、ラビ食したまえ。イエス言いたも、我には何じゃの知らぬ我が食する食物あり。ここのとこ皆さんね、
お前、私にはね、あんたらの知らぬ自分の食べる食物がありますよと。弟子たち互いに言う、誰か食するものを持ちきたりしか。こういうとこはね、弟子とイエスとの違うとこね。そう言ったら弟子が何か持ってきたんかって言ってね。内緒で食いやがったって言うのはね、まあそういう、食いやがったなんて汚いけどね。いやー、先生、内緒で何か食べたなって言うのはね。そういうとこはね、もう弟子とね、このイエスと弟子とはね、もう本当にこういうの読んでたらね、もう弟子っちゅうのは情けないと思うね。私と先生とみたいなもんだわね、から。僕も本当にあの、いっぺん話したことあるでしょう、あの、飯をたくさん食ったっていう話をね。いやもうそんなでしょ、終戦後にもう腹が減ってしょうがない時に毎週から帰ってきてね、うまいもの食えん時に先生とお供するとね、みんなの人がねごちそう出してくれるのね。それがまた先生の弁当が大きくて僕の小さいんだ。それは格が違うから、やっぱり先生にいいもの出すわけよね。先生の大きなの出して僕はこうじっと見とったよね。そしたら先生はね、何でも心読む人だからね、僕が欲しそうにしとるのが分かったよね、先生が。あん時はね、恥かいたね。僕はじーっと見とったね。まだ食べる合唱の人なんだよ。お間は先生がね、これ君と僕と変えようかって、スポッとこう変えようかった。僕の心がすぐ読めたんだね、先生が。で、私は、いやいやいやって言いながらすぐこう。いや、欲しかったのが来たから嬉しかったね。まあ、食べた食べた。先生はね、ちょびっとしか召し上がらないからね、中身はあんまり変わらなかったけどね、まあ、いやー、先生のもったいないうちのみんな食っちまったね。ああ、まあ、本当に弟子と違うですね。それで帰りに、もうお弁当でもね、汽車の弁当でもね、先生半分ぐらいしか召し上がらないんですよ。あの当時お米が少なかったでしょ。そしたらね、昭和23年頃だからね、ご飯を余して、おかずを余して、ちゃんと持って帰れるんですよ、うちへ。おいらいね、僕なんか2つ食ってもらったらね。僕は先生に内緒で2つ食ってね、2つぐらい食って、ほんで1つだけ食ったような顔してね、すごい済ましたけども、そしたら先生にね、僕はどうして先生はね、そんなにお食事が少ないんでしょう、僕は先生の3倍ぐらい食ってね、先生が僕の10倍も20倍も仕事しとられる、飯の量とね仕事の量が違うですね、本当に。で、私がそうお尋ねしたら、人はパンの身にて生きるにあらずってキリストが言っとるだろうって言われて、このことですよ。人はパンの身にて生きるにあらずと聖書に書いてあるじゃないかと。ところが僕はパンだけで生きとったね、やっぱりね。もうね、ここはね、もうこういうのを読むと思い出すですね。本当に人はパンの身にて生きるにあらず、こういうとこはね、本当にね、この物で生きてると思ったらいけないんですね。神様の命を生きてるんだっていうことをね、つい忘れてしまうわけですよ。そこでね、だから弟子がやっぱり僕のね、これを見てるとね、弟子と同じだな、僕らはもうキリストの弟子と同じだと思うんですね。誰か食するものを持ち、誰か食べるものを持ってきたのかと。イエスに、イエスに言うとも、我を使わし賜える者の御心を行い、その御業を成し遂げるは、これ我が食物ない。素晴らしいね。我を使わし賜える者の御心を行い、神様の御心を行ってね、その御業を成し遂げるは、これ我が食物なり。何じら借り入れ時の来たるには、なお夜月ありと言わずや。我何じらに次ぐ、目を上げて畑を見よう。早きばみて借り入れ時になれり。狩る者は与えを受けて、とこしえの命の水を、命の実を集む。まく者と狩る者と共に喜ばんためなり。ことわざに彼はまき、これは狩るなりと、狩ると言えるは、ここにおいてまことなり。我が何じらに使わし、我何じらを使わして、老せざりし、ものを枯らしむ。他の人々を先に老し、何じらはその老を治むるない。こういうとこね、本当に素晴らしいですよ。イエスがこの話をせられたときは、何月のことか存じませんが、ちょうど麦がもう、四月ほどしたら借り入れ時になるくらいの、言うというくらいの大きさに伸びておったときらしいのであります。それで弟子たちは、先生ご飯を、召し上がりませんかと言いましたら、私にはお前たちの知らぬ食物があると、ちょっと冗談のように言われたのであります。そしたら弟子たちは、誰か食するものを持ってきたのであろうかと、誰か食べるものを持ってきたのだろうかと、互いに言うかって言いました。すると我を使わし賜る者の御心を行い、我がその御業を成し遂げる者は、これ我が食物となり、
神がこの世に私を使わしたものとその使命を行うのが自分の職務であるとイエスは答えられたのであります。これ続いててください。非常にこのね、神様の与えられた使命を行っているとね、喜びがあるとね、うんと喜んだ時っていうのはご飯がね、少なくて済みますね。なんかこう、不平不満があるとやたらに食うね。こう、やたらにこう、食うっていうのはなんかこう、面白くない時なんか食いますね。酒なんかもそうですよ。焼け酒って言ってやたらのもね。ほんの普段ちょっとでいいものを焼けになったらやたらに食うでしょ。だからね、本当に感謝の心を持っているとね、少なくて済むのね。ご飯でもそうだから、本当にありがとうございます、ありがとうございます。感謝して食べたらいいね、これ。僕なんか、早食その方でね。早食その方が悩んでる。昔は軍隊であれ教えたんですよ。早くしなきゃいかんって。早食いなんてね、僕はもう早かったですね。今でも早いけどね。もう家内が、僕半分ぐらいの時間で済んでね。もうかなり残しててテレビ見とる。あんまり良くないね、それは。良くないけども、やっぱり早いね、こう。申し訳ないけど、口は。この早食いってね、もう、感謝する心で食べないから、やたら食っとったのね。で、痩せとった。僕は青年時代は、47キロだから、今よりもまだ十何キロ、あれですから、25ポンドぐらいまだ少なかったね。非常にこうスマートだったね。痩せとった。それはね、やっぱり慌ててチャカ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 食ってね、感謝の心が全然ないからね。もう飯なんか6杯ぐらい朝から食った。もう3杯なんて当たり前ですよ。何にもない漬物あればババーッと食ってね。で、僕のまた田舎の方ってのは愉快なんですね。米を噛んでね、食べてるとね、米は生じゃないぞ、煮たるんだぞって言うよね、それは。昔はそんなんでしたよ。塩辛いもの食ったら、あと茶漬けでね、僕はもう、流し込んだけんだって言うんだね。そりゃそうですね、こっち入れといたらオートメーションで出てくるんだから、それ見たけど。それね、そういう調子だからね、もう、茶漬けでバーッと押し込んでね、味もないもない入れさえすればいいんだから。そんな調子だったから、消化しない子なんかしない、元気でしたけどね、痩せてましたね。感謝あったね。だからやったら食っとったんですね。成長年入ってから感謝する気持ちになって食事をいただいて、本当にありがとうございますという気持ちでいただくと、少なくて太って食ったね、これ。僕なんか、だから非常にこういう自分の使命をね、行うっていうのは、これがね、ことが皆さんね、本当に神がこの世に私を使わしたものだ、その使命を行うのが自分の食物であるとイエスは答えられたんです。これは非常に気をつけないといかんです。こういうところはね。大切なところですよ。よくこの病気を治してほしいと言って、成長のやってこられる人の中には、病気治してほしい、病気治してほしいとばかり考えて、自分がこの世に神の生命を受けて生み出されているその使命を生かそうと考えない人がたくさんあるのであります。ね。そういう人は神から与えられているところの食物を食べない人であります。我を使わしたまえる者の御心を行うこと、そのことが我々の最高の栄養食である。これ筋と書いてある。何も変な栄養食食べんでもいい。我を使わしたまえる者の御心を行うこと、そのことが我々の最高の栄養食である。この栄養食を食べないでいながら病気が治りたいなんて思っても、ご飯を食べないでいながら腹を膨らしたいと考えているほどなかなか難しいことであります。大抵の病人というものは利己主義者である、ね。まあ、これは確かにそうですね。自分というものを掴んでいるのであります。病気を治してくれと支部などへやってこられる方が随分あるらしいですが、そういう人は大抵自分の尽くすべきことを尽くさないで、これ尽くすべきことを尽くさないって、これがそうでしょ。神様に与えられている仕事ってのはね。自分の尽くすべきことを尽くさないで、自分の治ることだけを求めている利己主義者であります。利己主義は病の最大原因であります。これ筋を取ってください、これが。利己主義でなかったら、ほとんど病気はしないということになるのであります。ここまで筋を取ってください。本当ね、人のためにと思って自分がこう考えてたら、病気なんかしてる暇がないね。谷口先生はよくおっしゃる。私は病気をしてる暇なんかないよって言われるね。だから病気してる人はよっぽど暇があるってことになるね。これ
だから成長ないと病気なんで、病気でなんて休めないね、今度ね。暇でございますよ、となる。本当にね、谷口先生、本当に僕は病気なんかしてる暇ないよって言われるね。ああ、素晴らしいですね。利己主義は病の最大原因であります。利己主義でなかったら、ほとんど病気はしないということになるのであります。こういうのをね、初めて成長に来た人にズバーッと言うといいんだけども、言うと嫌うね。そこは難しいね。もうこれをズバーッと言ってやりたくなんだけどね。僕が一番先、成長で医者をしてる時に直したのは、やっぱりお前は利己主義だしたらもう、いっぺん直っちゃったね。あの代わり向こうが泣いたね。おいおいおい泣いてね。だけども、それはね、そういうのが分かるまでにはね、こう言うのよっぽど困ってないと分からないね。その時はね、僕は今でも覚えてるけど、あの人は、こうね、僕の友達がね、医者をしてたんですよね。同級生が医者をしてたのね。お前、成長ねとかいうものをやっとって、精神的に病気治すそうじゃないかと。俺が今まで随分苦労して、どうしても治さんのがあるから、治らんのがあるから、お前のとこ一人渡すがやってみてくれんかって。よーし、来たやったろって。もう、お前が治さんな、俺が一遍治したろって。もうこんな気張っとったからね、私はその頃はまだ31位ぐらい、1、2でしょ。もう気張るも何もない、こんななっとったら成長になってね。それだから、ましてきやがったら一遍、どうしてあげて治したろって、ね。待っとった。そしたら来たのがまた、いい、まだね、若い25、6のね、それが青年がね、写真機の三脚を伸ばしてこうやって杖についてきたね。また情けない格好してきやがって。腰が曲がった、こんななってね、聞いて。ほいでね、待合室と僕の部屋と産婦人科だけどすぐそばなんですよ。で待合室でへたれ込んでこんななってね、はぁ、はぁってやったらね、情けないんだもん。俺の部屋へ来いって言ったらね、そこまで歩くうち死んでしまえ、今へんからやった。なーにょって言って、まあ、ちょうど患者がいなくなってから連れ込んでね、どうだって聞いたら、まあ、とにかくね、いつ心臓がドキドキってきてぶっ倒れるか分からない。いっぺん電車の前でぶっ倒れたことがあるってね。で、電車止めたことがある。それが自慢なの、それが。おーでね、心臓はっていうから、なーにお前、だって脈見たら脈なんでもないんですよ。これはもうノイローゼに決まってると思ったからね、おいで、あんた兵隊に行ったことあるけど、その頃は兵隊ですからね、軍隊に。ああしたら、もうこんな病気じゃね、兵隊に行けませんって言って。そう、私はね、お前は国賊だって言ったね、その頃ね。あの頃は国賊が流行っとったからね。もう、利己主義なんて言ったって分かんないからね、国賊だって言った。兵隊に行きたくないからこんな病気になっとったって言ったんだね。あの頃はそれを言うのがいい時だね、調子がいいから。病気になったから兵隊に行けないんじゃないんだと。兵隊に行きたくないからその病気になっとったーしたらね、そしたらね、タタッね、まんまし僕の顔見とったね。はじめ分かったかもうね、まあ、産婦人科の女にはあんまり怒れないからね、男が来たから、この時ばかりガーッと怒った。そしたら僕の顔ちょっと見とってね、しばらくしたらね、ハンカチ出したね。ここでこう顔やってたら、うわーって泣き出した。ハンカチ後から出したけどね、ちょっと。まあね、ああいう時の泣き方ってのはすごいですね。大きなね、粒がパタパタッと落ちますよ。あのね、ポロポロ泣くような涙じゃないですね。溢れてくるのね。こうやってもうその床がね、濡れましたよ。すごい、僕初めて見たね、あんな涙はね。こうしたらね、また愉快なその人はね、ハンカチをこうしてて、絞ったね、いっぺん。皆さんね、いや、そりゃ、嘘じゃないんだって。大きな話なんだけど、そうじゃない、本当なんだから。よくね、ハンカチ絞るってなるでしょ。わしは嘘だと思った。ところが絞ったよ、本当に。ほいで、までやって。泣いた。泣いたね、もう涙がポッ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 ポ出てね。ここで絞りながらね、まあ、本当ですよ、これ。2回絞ったね、確か。こうしてね、わわわわね、声出してね、男はね、声出して泣いたからね。
ああこれは治ったなと思って、僕はね、泣くだけ泣け、まあ国賊名って言ったね、僕まあ一応良かったんだ、その頃は僕も。で隣の部屋行ってね、またそれはお産の部屋入れたって、お産の部屋で個人診察、僕は産婦人科のもう行ってね、向こうで、ま、た審査してね、2、3人審査してからまた来て、どうだって言ってまた出し上げたらね、気分さっぱりしました、治りましたって言ってね、全然道歩けなかったんですよ、怖くて。それがね、僕が荷物もらってなんかね、人から野菜かなんかもらっとったのね、それ持っていきましょうって言って持ってきたったったと僕の部屋まで歩いてきたよ、僕の家までだいぶあったけどね、とっとっとと歩いてきて、そしてね、それっきり治っちまってね、向こうの医者がびっくりしてね、成長の絵ってのは不思議なことがあるんじゃなーって言ってたら、こっちの方が素晴らしいんじゃって言ってね、僕が言ってね、ああもう成長の絵が負けちゃいかんと思ったから怒ったのよ。本当にね、ああいうね、どやし上げたら治ることもありますね。だから利己主義をね、こうそうだーっと気がついたら治るんですよ。ほんで今度は兵隊に行きますって言った自分が、その決心したらね、それ治っちゃった。日本人じゃないかっていうのが言ってね、日本の国が今どうなるかわからんときに自分だけね生き延びようなんてそのこと考えるやつあるかって言ってね、一緒に俺も行くんだから行こうじゃない、まあ行かなかったけどね僕はまあ行かないです、その時はちょうど行かないなってた、医者だからね、行かないなって、兵士合格だから僕は、こう乙兵とあるんですよ、乙の中に第一第二があって、その下が兵だからね、僕は兵士合格ですよこれ、でも合格ですよ兵がダメなの、兵が、兵までは合格ですからね、あ心配ないまあそういうことでね、結局ね、この利己主義っていうのはね、本当に病気のもとです。だからこれをよく知ってね、その利己主義をなんとか上手に治してあげるようにしなきゃいかんけども、あんたは利己主義だなんて言うと嫌うんですよね。そこが上手に治すか治さんかの差ですね。だから指導者になったら利己主義であるのをね、あんたはもっとね、人を喜ばせにしたらいいんじゃないのとかね、人のためになるようにしたらいいんじゃないかって、こう上手に知らせてあげたらいいんですよ。そうしてあげるとね、いつの間にか病気は治ります。はい、それで、こうね、もう一つ、利己主義でなかったらほとんど病気はしないということになるのであります。利己主義というのはなんだか聞こえが悪いようでありますが、我というものが神の命の流入を妨げるのであります。我というものが利己主義でありますが、ものは我というものは利己主義でありますが、この利己主義を治してあげるということが病気を治す秘訣であります。これ、水人ってやりね、これ、ずっとこのとこ水人とか。これはね、僕なんかもね、利己主義を治してあげたら病気はもうほとんど99% 癒されていきますね。自分のことばっか考えてるんですから。はい、それでは今日はこれで終わらせていただきます。どうもありがとうございました。ありがとうございました。